シグマブースに来ています、社長の山木さんにお話を伺いたいと思います。山木さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか僕たちの目の前にドドーンと長いのが2本あるんですけれども、150ミリから600ミリで、F5 から6.3 という、まあ、超望遠ズームレンズだと思うんですが、両方同じなんですけど、これどういうことなんですか？そうですね、まあ、同じスペックのレンズをかなり違う形で同時に発表して、まあ、シグマ頭おかしいんじゃないかと思われた方もいるかと思いますが、まあ、ちゃんとした理由がありまして、これのレンズは、現行の150-500mm の、リニューアル版としてプロジェクトが始まっています。でやり方だったことは、まあまあ、600mm 伸ばした上でですね、高い光学性能を追求して、それから防塵防滴みたいな、堅牢なボディを与えること、それから150-500の、強みであった、まあ、そのコンパクト性を追求するっていうのをテーマとして始めたんですが、やはりそれぞれ追求していくとどうしても、方向性が違ってくる、この捨てきれないとか割り切れないという、はい、部分が出てきますよね。でやはりその特に、超望遠で問題のある倍率の修正、はいはい、これを抑えるためにふんだんに光学ガラスを使って、作りまた防塵防滴を与えましょうとしたのはこちらのが、スポーツラインですね。で一方でその辺をバランスを取りながら、小型軽量でありながら性能も上げていってバランスを取ったというのはこちらのコンテンポラリーラインのものになります。じゃあお客さんは、まあ、当然悩むと思うんですけど、そういったあたりを物差しにして、今山木さんがおっしゃっていたようなことをあたりをから判断をしてどっちかをチョイスすればいいっていう感じなんですかね。そうですね、まあスポーツラインの方はですね、やはり本当にこう周辺の色収差をこだわって、抑えております。それから防塵防滴もしっかり作られていますので、まあ、そういった細部までこだわられるお客様は こちらにお使いいただきたい、はい、で、いろんな意味でバランスが取れているそれでも高い光学性能で、というレンズをお求めの方にはこちらの方、特に1日、レンズを持ち歩くような、はいはいはい、ハードな使い方をする方にはこちらの方が合っているかと思います。あとこれもきっとあれですよね、超望遠をさらに望遠にしてくれる製品ですよね、はい、そうですね、はい、テレコンバーター、やはりテレコンバーターの性能が悪いとオリジナルレンズの性能が落ちてしまいますので、はいはい、やはりこういったレンズ用にですね、いいテレコンバーターを作ると、特にこちらの 2倍の方はレンズを確か10枚ぐらい使ってましてですね、かなりリッチなレンズ構成になっていて、オリジナルレンズの性能を損なわないような設計に。ということも当然この2本にはベストマッチなテレコンバーター 1.4 倍と2倍、はい、ということなんですか。このテレコンバーターをぜひお使いいただきたいと思います。わかりました、ありがとうございます、はい。